はい、どうも、バタデン2100です。今回も改造プラレールを紹介します。前回はこちらの E235 系山手線を紹介しました。今回は まあ、これ E235 ほどではないですけど、まあ、軽い改造したものを紹介します。今回はこちらです。で、パッと見じゃね、多分全然わかんないと思いますが、これですね。わかりますか、ここ。N700 の、一応 N700A に入るのかな、この、スモール A のやつです。これは、まあ、実物はね、何だったっけ、この普通の N700A じゃない、前からあるノーマルの N700 を、の中身をその N700A に準じたものに作り変えられたものです。改造したものです。本当はでかい A 作ろうと思ったんですけど、まあいろいろ面なんていうのかこの帯がね、帯の色とも帯とこうつながってるんで、そのシール作ると帯の色と全然違う色になっちゃって、なんかちょっといろいろ面倒くさいことになったんで、このスモール A にしました。まあね、前から見たら全然変わんないですけど、種車は普通に、この前、結構前、いつだったっけ、もう多分今は売ってないと思いますけど、N700 ベーシックセットの3両と、この単品のやつですね、造形車。これ何編成なのかな。ここ数字はね、今んとこ消してあるんですけど、なんだっけ、東海のやつはスモール A は X 編成で、西日本のスモール A は K 編成らしいですね。何番台か、0番台を2000番台に改造したものと、3000番台を5000番台に改造したものですね。ちょっとなんかややこしいな、これ。で、まあ、これは変わってないです。一切変わってない。で、これはロゴを作りました。で、ここね、数字 番号が違うので、ここを白い塗料で消しました。しかもこのスモール A のやつが、なんかもうすぐ東海道新幹線50周年記念かなんかで、名古屋かな、どっかで発売されるらしいですね。まあ僕どうせ手に入んないんでいいですけど、この A がすげえ申し訳程度なんですよね、これ。まだ見たことないですね、これは。多分見たことあるけど、気づいてないです。交尾車は、そのまんま。ほんとね、このシール貼っただけの改造なんで、超簡単です。はい、こんな感じ。ほんとこうじゃ分かりませんよね、全然、パッと見。こうしないと。今回はこちらの N700 のスモール A のやつを改造、一応改造プラレールですね、を紹介しました。それではさようなら。